あああああ。出撃手続きします。出撃手配を行います。
ね、ペットボトルの、500のペットボトルの、コカ・コーラゼロとかあるかね。いやいや、だって、車ないら。お母さんあれじゃん。バレー行っちゃったもん。うん。試合。じゃあいいわ。うん。あ、すぐ帰ってくんの？はい。呼ぶか。かな。かな。あく。プラス。これ。じゃあ。おお。ボールドさんは本当いつも来てくる。お、もう参加者が揃いました。チームが確定しました。最終準備を行ってください。いや、いいんじゃないですか。いや、それもありなんじゃないですか。また反応終わり。反応。なんでだろそれでは戦場へ移動します。カタパルトデッキ開放。モビルスーツ隊順次発進。
これなんとかなれば面白いけどね。違う。うわ、怖え。怖っ。いやー、不可るし。あ、1号機か。あ、やられるし。あ、両キャいるやん。両キャいるじゃないですか。あ、中継取ってんだ。お、すげえ。白マルチまさかの。で2番さん落ちるでしょ。うん、まあこれはこれでいいんじゃない。これまさかのだね。でボールドさん行く。中継地点を敵に確保されました。支援要請行く。砲撃支援が実施されます。あ、白マルチ1人戻ってる。ああ、B を取るだけか。誰にも気づかれてないね。出撃お願いします。中継地点は敵に確保されました。攻撃終了です。支援砲撃あ、間違えた。間違えた、間違えた。で、今、両キャが落ちた。これあれじゃない？攻めさせりゃいいんじゃない？これで、巨爆成功。よし。プラスプラス。さあ、攻めてこい。さあ、攻めてこい。さあ、攻めてこい。当たるのかよ、それよ。さあ、攻めてくるのです。さあ、攻めてくるのです。まだ生きてんだ、あれ。始む。やばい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 。いや、100部いった。ちょっときつい。ちょっときつい。ちょっときつい。あー、ちょっと、あ、やばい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 。で、両キャどこにいんだ？あそこでと戦ってる。攻撃が来ます。出撃お願いします。味方機が撃破されました。ああ、味方一気落ちたか。まあいいっしょ。敵なんだな、今の。攻撃支援が実施されます。危険エリアを脱出してください。やったぜ。あ、やべえ。やべえ、やべえ、あ、やばい。味方のに当たっちゃったよ、俺。この間ね、勝ったら、これで勝てたら、
白マルチ功労賞もんだね。そういえば俺バズーカ持ってんだよね。バズを持ってる。バズを持ってる。ああ、ここにいるんだ。あ、やべ。あ、やっと攻めてきたんだ。まあ、両家は餌だしな。出撃お願いします。いるよね。いるよね。味方機が撃破されました。長距離通信の準備完了。作戦残り時間2分です。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。座標確定。味方機が撃破されました。後方部隊から支援砲撃が来ます。攻撃終了です。支援砲撃は失敗に終わりました。ああ、遅い。遅いわ、俺。損傷警備。戦闘継続にも拠点に爆弾が仕掛けられました。敵モビルスーツ撃破。逃げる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 。作戦残り時間。敵モビルスーツ撃破。そのモビルスーツもう持ちません。ああ、味方が見てくれてないな。モビルスーツ大破。味方が爆弾を解除中。排除できたら勝てる感じ。出撃お願いします。おお、解除成功じゃん。すごいすごい。いや、もういいわ。もういいわ。もう攻めるのやめるわ。作戦時間終了。我々の勝利です。まあ、ボールドさん称賛さでいいかな。れました。ボールドさんでいいか。まあ、俺は称賛されました。オフコアで。今回の戦闘報酬です。いやー、強襲固めで、あの戦法はなかなか面白かったっすね。いいとは言えないけど。400。いや、もう半分抜けたし。オダシックスくん、軸のお父さんおはようございます。わら。
はい、大田さん、おはようございます。すみません、ちょっと今、娘と電話してました。参加者が揃いました。チームが確定しました。最終準備を行ってください。そう、JC のお父さんですよ。今その JC が100均になんか三角定規を買いに行くという JC らしいでしょ。で、その100均からLINE でコーラ買ってくとかいうなんで、ぜひという返信しました。参加者が揃いました。チームが確定しました。最終準備を行ってください。そういえば棒読みが今読まなかったよね。これでどうだ。踏んでテスト。で、大友よさきくん。あ、読んだ。毎回これやってんだよな。それでは戦場へ移動します。はい、山岳アーチ禁止部屋やってます。サムネ通り、タイトル通り。モビルスーツ隊の皆さん、順次発進をお願いします。もしかしたらたまに無人都市挟むかもしれないけど、基本これでいきます。作戦スタートです。行くぜ。で、アーチ禁止部屋だけど、ここはいいんですよ。まあ、ここはいいってわかるよね、みんな。中継地点に制圧。ここはいいんですよ。中継地点を敵に確保されました。当たんねえな。逃げちゃったな、あの人。中継地点を敵に確保されました。
あ、クラスター焼いてしまいました。よいしょ。登れてない。登れ。バックジャンプでかっこよく決めようと思ったのに。あー、そこにいるのか。これ射程届くかな。届かんな。で、前行けば届くのかな。はい、届いた。こっから狙えないように。こっから狙えないように。味方機が砲撃が来ます。俺だな。あ、違うか。あー、中へ登っちゃってるね、あの人。撃破されました。見事に登っちゃってるね。なぜかピクシーとか全然来ないんだよね。なんでピクシーが来ないんだろ攻撃支援損傷中。戦闘継続に問題です。う。これ下がりたいんだよね。後方部隊から支援砲撃が来ます。この辺に下がりたい。攻撃よいしょ。終了です。支援砲撃は失敗に終わりました。まあそこ落とせるだろうな。向こうの船さんが奥から撃ってるからダメなんだよね。あんなとこから撃ってんだよね。打線入んなきゃ余裕。出てこないかな。よし、出てきた。船は出ない。はい。攻撃支援が実施されます。危険エリアから味方機が撃あそ破されました。こ登ろうとしてるね。後方部隊からの支援砲撃が来ます。味方機が砲撃終了です。支援砲撃の効果ある。敵モビルスーツ撃破。ああ、外した。どうしよう。とりあえず今、スナがいないから、ピクシーも多分いない。前で。多分そろそろピクシーが出てくる。なんでこんな差がつく？ピクシーがいかんねえ、あんな露骨に前出てくるの。戦況的にはこちらが優勢です。味方機が撃破されました。ちょっとあれだね。味方機が撃破されました。敵軍側がばらけてるね。
弾がない。弾がない。作戦残り時間2分です。弾がない。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。これ攻めるか味方。ダメか。火力ないな。作戦残り時間1分です。最後まで油断しないで。味方機が撃破されました。当たんないかね。攻撃支援まあいいが実施されまか。す。危険エリアから離脱してください。敵モビルスーツ撃破。損傷増加。慎重に後方離脱支援攻撃が来ます。さすがに死ぬだろ。攻撃終了です。支援攻撃に効果あり。一気に攻めましょう。味方機が撃破されました。再出撃の場所と方法を選択してください。白丸っちあれだな。えらい差がついたね。作戦時間終了。我々の勝利です。こっちが優秀かどうかよりも、こっち側がなんかばらけてた感じ。はい、ガーカスさんナイス。あれか。ピッチーさんとかはリアル C な感じだったね。なるほどね。称賛されました。戦闘報酬です。やっぱ動きが違うね。これ450どうだろうな。やってみるか一応。反応悪いな、キーポー。あ。おい。あ。遅いな。しなくなっちゃった。いい。うん。
まあ、そろそろ揃うか。ボーダーラインさん、ボーダーライン。なんだったっけ。マドンナの歌。違う。あったよね。あったよね。3番、4番、5番は OFN の隊員さんです。6番、ボールドステージ801番は常連さんです。参加者が揃いました。300。チームが確定しました。最終準備を行ってください。ドジムでよ。ドジムで。さあ、ボールドさん、さっきの戦闘の鬱憤を晴らせるか。白マルチドヤカン。白マルッチはね、巨爆でストレス解消しただろうから。ボールドさんありがとうございます。それでは戦場へ移動します。まもなく戦闘エリアに到達。順次出撃お願いします。小田シックス君、
そういやコンテナ出てますか？今日はね、もう2個出たよ。で、次ね、金銀確定。見てて。金銀確定が出るまで見てて。これ今、激励貼ってくれたからチャンスじゃね？オダシックス君。おお、楽しみ。俺のマドロックが出ますんで、コンテナから。楽しみにしてる。中継地点制圧確認。こっちか。なんとなく数が足りない。数が足りた。ようやく足りたけど、週足の戻ろし、わら。両軍前に出てるから難しいな。いってるね。よし。あれ、寝かせれなかった今。寝かせれないこれも。いやーなんか後ろにいんじゃん。よう見たら。あれはとりあえずいくか。これかけれる？よし。また歩兵が出たね。ガーカスやろうぜ、ガーカス。あー、ガーカス囲まれてるのか。けど、我が軍ここには中継ないんだけど、どうします？どうします？足。うまく着地でき、あ、よし。おうち、俺のおうち、俺のおうち。やったー、俺のうちになった。やったぞー。今からここは僕のお家だ。僕のうちだ。出れないで。出ちゃう。いやー、なんかやばい。なんか目の前にいるのこれ。目の前にいるのあ、やられてるのか。ああ、まっすぐあそこ行ってるのか。これはシールドだ。これあれだね。白マルチ、またそっち、単突が多いんですけど。こっち軍、単突が多いね。あれじゃねえか、一人ぐらいそのうち巨爆いっちゃうんじゃない？正直うちは攻めるつもりないよ、そっちに。やべえ、降りる場所が、降りる。やばい。いや、これやめとくか、新砲撃。あそこか。ああ、これ画面の端っこか。
あっち牽制しといて、でこっちやる。ここはもう囲まれてるね。味方機が撃破されました。よし、今浮いてるぞ。戦況的にはこちらが優勢です。BS さんナイス。攻撃が来ます。どこだろうな。味方機が撃破されました。アンジムはきついんじゃないの結構。もう撃ちません。脱出してください。俺牽制するか、ここで。味方機が撃破されました。モビルスーツ大花尾さん。破。再出撃の場所と方法を選択してください。賭博がいなさそう。 2分です。本作戦によって出撃お願いします。お、やってるねここ。あれか、マニューバーあんので、いやウェポンラックきつい。ウェポンラックきついわ。ナイス BS さんナイス。ああと一発だったのに。おお、すげえな。ガーカスってガーカスすげえな。いいな、やっぱガーカス欲しいな。あ、完全にガードできるね。お DS さん、うまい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 。お DS さん突っ込む突っ込む突っ込む。いや、なんで俺に当てんのなんで俺狙ってんの。結構効くな。結構痛いな。すげえな。 DS さん賞賛もんだなこれ。すごいツッコミすんな。ああ、終わりね。万予さんくん、ジロのお父さんです。おはようございます。おつ。JD のお父さん。おはようございます。JC のお父さんです。仲良くし、ボールドさん。完全にストレス解消しましたね。10万超えナイスです。花尾さん4冠なんだ。こっち側。こんなに活躍してるように見えなかったけど、出たんだね。あ、出ますか。出るか。激励貼ってもらったことだし。今回の戦闘報酬です。来るか。来ない。来ない。まあこれ300やった方がいいんじゃないの。あ、いっか。300と350交互にいくか。あ、でも400もやりたいよね。あー、ちょっと変えるタイミング遅かったかな。チームが確定しました。最終準備を行ってください。あ、白マルチ赤貝か。
加者が揃いました。 LED レッドさん常連さんですね。チームが確定しました。最終準備を行ってください。3時あそれでは戦場へ移動します。アクトと R1 か。で俺が取ろう。カタパルトデッキ開放。モビルスーツ隊順次発進。俺ハゲる。うまく動かないとやばいね。あれ俺マシンガンこれ切ってある？あ、マシンガン切ってあるのかこれ。なぜか中継地点の制圧確認。あぶね。あと一発入れれない入れれない。2枚切りされた。えらいダメージ食らってんな。あー緊急回避も出ない。なんかさ、最近のバトオペさ、緊急回避とかさ、タックルがさ、なかなか出ないときないっすか？俺、コントローラー悪いじゃないと思うんだけどな。どうする？ゴールドさんそこからやってるから大丈夫か。味方の救援信号をキャッチ。いやー、いや、ちょっと待って、数揃うまで待った方がいいんじゃないのこれ。あーでもボールドさん削られてんな。いっかいいよね。いけよし。あれあ、痛い。いた。ガーカスタックル入った。縦だろうな。縦じゃない部分。あ、使った。
俺のうち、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 ここ俺のうち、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 おうち。敵が全部いる。5番さんなぜそこにいる？俺死んだ方がいいな。押してくんない？意外と知らないんだな、これ。足りない。なんか敵があっちにいるんだ。なぜか俺の前を敵が素通りしてった。あ、GS か。外すし。落とせないか、今の。2000本しかないんだよね。作戦残り時間1分です。最後まで油断しないで。攻撃が来ます。両キャさんじゃない、ガンキャさんだっけ。ガンキャさんか。8300の9300。出撃お願いします。味方機が撃破されました。やばいやばいやばい、これ。危ね。危うく先般のところ。
小さながら価値のある勝利です。最後の撃破されたのが、ね、結構アシスト入ってたんだね。まさかあんな僅差になると思わなかった。今回の戦闘報酬です。万代さんくん、ナイス判断。うん。さすが俺でしょ。危なかったわ。400。400はトロきついかな。参加者が揃いました。チームが確定しました。最終準備を行ってください。知らないうちに武器レベル2持ってたとかないかな。ない。ない、やっぱしない。レベル1とレベル2で8違う。射程が5メートル違うのか。支援機なしでいきます？これはそれでいいんじゃないですか。はい、いきます。おお。ナイス。いだてん。それでは戦場へ移動します。モビルスーツ隊の皆さん、順次発進をお願いします。作戦スタートです。中継地点の制圧確認。中継地点敵に確保されました。バラッチさん、こんなとこまで出てくるんだ。はい、入った。
あ、無理か、3人。回避もダメか。再出撃の場所と方法を選択してください。味方機後方部隊からの支援砲撃が来ます。バラッチさん下がるね。出撃お願いします。支援砲撃効果あり。一気に攻めましょう。これ詰めた方がいいんだ。コマが割といい動きしてるな。コマがいい動きしてるな。囲まれたか。あ、やべ、100部いっちゃってるし。そして俺のお家にここ囲む。よし、ここ囲んでしまう。俺のマジックスーツは砲撃が来ます。ギリで乗る。あ、音じゃなかった。やられちゃったか。数が足りない。数が足り今どうす俺 HP ないしな。一発当てたいな。当たった。弾もないしな。弾もないしな。あー、ジムコマボールドさんか。いい動きすんね。どうする？どっちから出ればいい？4番。戦況は拮抗していますね。短期に囲まれてる。味方機が撃破されました。出撃お願いします。あー、ごめん。なんか数足んない。当たってないか今。足りない。足りない。弾もない。作戦残り時間2分です。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。後方部隊に支援砲撃が来ます。攻撃終了です。支援砲撃に効果あり。一気に攻めましょう。中継地点が敵に確保されました。
5か。攻撃支援が実施されます。危険エリアから離脱してください。記録の知らない人参戦しますね。おい、後方部隊からの支援砲撃が5持ってるのが。攻撃終了です。作戦残り時間1分です。諦めないで。味方が撃破されました。歩兵歩兵歩兵どこに行く？こっち行った。味方が撃破されました。40秒。低いな低いな。低いな。8点か。15秒。あ、足りない。死ぬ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 。無理。これは負けたか。作戦時間終了。我々の敗北です。いやー、きつかった。称賛されました。今回の戦闘報酬です。出ないね。来るか。あー、どうしても抜けちゃうな。450。ダメっすか。とりあえず一番最初の戦闘だけ怪しかったけど、あとはみんな守ってくれてるよね。チームが確定しました。はい、最終準備450。を行ってください。450。いら。いや。それでは戦場へ移動します。モビルスーツ隊発進お願いします。作戦スタートです。はい、よろしくお願いします。
中継地点の制圧確認。中継地点が敵に確保されました。何がいるそこに。味方が撃破されレックスました。か。支援機は、いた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 。終わり。特殊効果終了まであと30秒。ダブルトリー。中継地点の制圧確認。12秒、10秒。10秒。これ10秒なんすか。これ登れないですか。登れた。フル。着備損壊。損傷増加。慎重に。砲撃が来ます。味方機が撃破されました。バーベキュー。バーベキュー。バーベキュー。バレてない。バレてない。バレた。中継地点の制圧バレてる。味方機が撃破されました。再出撃の場所と方法を選択してください。ホールドさんだけ。出撃お願いします。これ、死なないのかな。なんか死なないな、これ。なんか死なない。死なない。逆に自分も出れないけどな。なんで死んだ。早く出ないと申し訳ないな。出れるか俺。出撃お願いします。出れた。危ね。味方機が撃破されました。中継地点が敵に確保されました。で戦闘継続に問題なし。ちょっと遅かったな。全然ダメ。しまった。エグザも発動しなきゃよかったな、これ。40秒。爆弾設置に行くってないな。戦況的にはこちらが優勢です。特殊効果終了まで爆弾ないな。攻撃支援が実施されます。やばいやばい、後ろから来て後ろから来てる。
10秒。ああ、もう爆弾いってんのか。もう無理。味方機が撃破されました。ああ、真っ赤っかにされちゃってんじゃん。作戦残り時間2分です。これ花尾さん、における拠点の重要度が上昇しました。花尾さんに何が何でも成功させて味方機がほしい。撃破されました。成功するか。敵が向かってる拠点に。あと10秒。持たせれるか。あ、花尾さん死んでんのか。これ解除されるか。出撃お願いします。解除されちゃってるな。特殊効果発動。どうする？あと2000しかないんだよな。脱出。私はもう脱出。寂しい。一人ぼっち。ああ。作戦時間終了。我々の勝利です。ゴールドさん、うまいね。称賛されました。称賛されました。称賛されました。戦闘報酬です。出るか？あ？お、出た。え？あ、あ、次の次なのね。びっくりした。ああ、びっくりした。白丸くん。ああ、びっくりした。あ、びっくりした。一旦立て直すか。万代さんくん、エグザム切れるときにしゃがむとよろけキャンセルできるんでしたっけ？そうなの？ベースキャンプに帰還します。そうなん？エグザム。白丸くん、若干コンテナの内容が良くなってきたよ最近。あんただけじゃねえの？あ、でもね、俺もモビルスーツが出るようになってきたかな。レベルかぶりしちゃってるけど、レベルさえずれてくれたら、ニューってなるのが結構ある。白丸くん、ムスがよく出る。ね出撃手配を行います。え、マンヨさん、とりあえず、検証してみましょう。エグザム切れるときにしゃがむとよろけキャンセルできる。した。
えた。終了までまだあと3分をきちんと万予算君、片言のためにコンテナすら出てない。モビルスーツには3つのカテゴリーがあるから、あ、本当だ。有利な相手と不利な相手を見極めるのが大事。自分の役割が明確になるしね。本当だ。キャンセルできた。キャンセルっていうかなんか。足がそろそろやばいよ。強襲型モビルスーツは敵の支援型をいち早く見つけて倒すことが最大できのましたね仕事だけど、機動性や近接戦闘能力を生かした陽動やか乱も大事。こけるのをキャンセルできたとして、どのぐらい、何秒ぐらい得するのかね。それがわからんけど。お疲れ様でした。レベルアップしたそうです。OSL の皆さん、レベルアップしたそうですよ。万予算君、なるほど。ありがとうございます。パンパカパーン。やったぜ。お前さん、いい面構えになってさ、受け取ってくれ。ま、ざっとそんなところだ。なんか売ってない今日。こういえば。はーい、物資配給局へようこそ。お手持ちのなんか売って DP ないの現在の配給物資はこちらになります。現在の配給物資はこちらになります。現在の配給物資はこちらになります。リサイクルチケットと何でも交換します。現在の配給物資はこちらになります。やん。現在の配給物資はこちらになります。いらん。現在の配給物資はこちらになり真っます。黒。ああ。ああ。また来てね。約束だよ。あー、12時か。と来るかな。あー、りゅうちゃん仕事に戻る。この辺にしとくか。この辺にしといた方が、俺はコンテナあと1個だよね。確か。しかもそれが確定？出撃手続きします。コンテナあと1個だよね。で、それが金銀確定。ことで、どうしよう。ブレンドも、
弁当もあんまりやっぱインしてないね。こんな日曜日の昼。万代さんくん、昼飯で失礼します。M。ね M。飯だよね。あ、俺もラーメン食べよっかな。ラーメンでも。多分集まりにくいだろうし、とりあえず一旦昼で終わっときますわ。サムネも一応朝練ってなってるんでね。午後練に変えてからまた午後チャレンジしようかなと思って。はい。じゃあ、午前の放送はこれで一応終わります。はい、見に来てくれた方、ありがとうございます。また午後、ちょっと眠くて昼寝しちゃうかもしれないんですけど、昼寝してもう起きたらやると思います。ではでは、ありがとうございます。